人生で役立つ5つのルールがあります。1つ目は望むものについて。私の友人がセントラルパークでジョギングをしていた時のことでした。その日はちょうど週末でレースが開催されていました。レースの後はスポンサーがいろんなものを提供していて、リンゴやらベーグルやらがあります。その日はベーブクルが無料で配られていました。長いテーブルがあって、テーブルの上に置かれた箱いっぱいのベーグルをボランティアの人が配り、テーブルの前にはベーグルを求めるランナーの長い列ができていました。私が友人に俺たちももらおうと言うと、彼はちょっと列が長すぎるよ。私はベーグルがただなんだよ。彼はあんな列に並びたくないよ。私はでもベーグルがただなんだよ。彼はちょっと列が長すぎるよ。その時私は世の中には2種類のものの見方があることに気づきました。ある人は欲しいものを見て、ある人は欲しいものを手に入れるための代償に目を向けます。私はベーグルだけを見て、彼は列だけを見ていました。私は列の方へ歩いて行って、人の間から手を伸ばして、ベーグルを2つ取りました。誰も怒りません。目的を達成するための方法を、他の人がとやかく言うことはできないのです。好きなベーグルを選ぶことはできませんでしたが、列に並ばなくて済みました。列に並ばなくてもいいんです。みんながやっているからといって同じことをする必要はない。自分のやり方でいい。ルールを破ってもいい。他の人の邪魔をしなければ。これが一つ目のルールです。二つ目のルールは私も気に入っています。18世紀にヨーロッパで熱病が流行しました。分娩台のペストと知られています。お産を終えた女性が48時間以内に亡くなることが非常に多く、原因がわからないまま、この熱病は1世紀もの間猛威を振るうことになります。もちろん医師たちは原因を解明しようとしました。医師たちは亡くなった女性の遺体を解剖しました。医師たちは午前中に遺体を解剖し、そのまま午後にはお産の処置をしていたのです。18世紀の半ばにオリバー・ウェンテル・ホームズ教授が、彼は連邦最高裁判所裁判官だったオリバー・ウェンテル・ホームズの父親ですが、解剖した医師たちがお産の処置をする前に手を洗っていないことに気づきました。教授は医師たちに、問題は君たちだと指摘したのです。しかし医師たちは教授の指摘に耳を貸さず、30年も教授を狂人扱いしたのです。それからしばらくして手を洗うことで病気が防げることが分かりました。器具を殺菌し、手を洗うことで熱病の流行はなくなったのです。問題はあなた自身であることがあります。これは現代でもよくある。新しい科学や実証に飛びついて褒めたたえ、そして失敗したら一斉に非難する。自分の行動に責任を持つことです。正しかろうが正しくなかろうが、自分の言動には責任を持つこと。自分の言動に責任を持つことを忘れないでください。次の教訓は、お互いを気遣うこと。米軍のネイビーシールズは世界で最も優秀な兵士たちでしょう。
どんな人が厳しい選考をパスしてシールズになれるかと聞かれたら、シールズ隊員の一人は、どんな人がシールズになれるかはわからないけれど、シールズになれない人ならわかると答えました。に不流流でタトゥーを入れて自分がどれだけタフかアピールするようなタイプはシールズにはなれない。リーダー気取りで偉そうにするのに自分では何もしないようなタイプも選ばれることはないそうです。シールズ強さを鍛えられていないような大学のスター選手たちもシールズにはなれません。しかし体は貧弱で痩せ細っていて、怖くてガタガタ震えているようなタイプがシールズになることもあるそうです。ベーコン突き果てて精神的にも肉体的にも限界だという状況で、そんな状況でもなんとか自分の奥深くにある力を掘り起こして、仲間を助けることができる人がシールズになれるのだと。エリート戦士になるために必要なのは、タフさでも賢さでも機敏さでもなりまい。エリート戦士になれるのは、自分の隣にいる人を助けられる人です。それが生きていくのに必要なことだからです。世界には危険や障害があふれていて、一人では生きていけません。困ったときは助けを求め、誰か困っている人がいたら、その人を助けること。助け合うスキルを身につけてください。これは生きていく上で非常に役立つスキルとなるでしょう。自分一人ではどうにもならないときに、助けを求められるようになると、自分の周りには喜んで助けてくれる人がたくさんいることに気づくでしょう。あなたが平気なふりをしているから、周りの人は助けが必要なことに気づかなかっただけです。どうしたらいいかわからない、怖い、私にはできない、そんな時は助けを求めてください。あなたの周りには、あなたを気遣い、助けてくれる人がたくさんいるはずです。そのためには、まずあなたが人を助けることを学ばないといけません。4つ目の教訓です。ネルソン・マンデラはリーダーシップ研究においてとても貴重な存在です。彼は世界中どこでも優れたリーダーとして認識されています。人格の評価は国によって異なるものですが、彼は世界中どこの国でも優れたリーダーとして認識されています。彼の父親は部族長でした。マンデラが優れたリーダーになる方法をどのように学んだのかと聞かれた時のことです。マンデラは父親について行き、部族の会議に出席していたそうです。2つのことが印象に残ったといいます。1つは皆がいつも円になって座っていたこと。2つ目は部族長である父親はいつも一番最後に話をしていたということです。話を聞くことを覚えろとよく言われますが、私は最後に話すことを覚えるべきだと思います。優れたリーダーとされている多くの人たちが会議室に入ってくる内容を言います。問題はこれで、私の意見はこうだ。それで君たちの意見を聞こう。これでは順番が違います。一番最後に話すことには2つの効果があります。人は話を聞いてもらえると、自分が貢献していると実感することができる。2つ目の利点は、自分の意見を言う前に他の人の意見を聞くことができるということ。まずはじっと座って話を聞き、質問をするだけです。そうすれば彼らの意見を理解することができます。その人がなぜそう考えたのかまで理解するべきです。そしてやっとあなたが話す番です。簡単そうに聞こえますが、案外難しいものです。
太古に話すことを学んでください。ネルソン・マンデラも実践していたことです。5つ目は一番のお気に入りで本当にあった話です。元防衛次官がカンファレンスに招待されスピーチをしたときのことです。彼は発泡スチロールのカップに入ったコーヒーを持ってステージに立ち、後ろにはパワーポイントの映像が映し出されていました。コーヒーを一口飲んで笑うと、カップに入ったコーヒーを見て言いました。私は去年もこのカンファレンスでスピーチをしました。時は時間だったので、飛行機はビジネスクラスで、空港には出迎えてくれる人がいて、車でホテルまで送ってくれました。ホテルに着くとチェックインは済んでいて、部屋まで案内され、翌日ロビーに降りると担当者が待っていて、車で会場まで送ってくれました。裏口から豪華な待合室に通され、綺麗なセラミックのカップに入ったコーヒーを渡されました。今年はというと、私はもう時間ではないので、飛行機は普通席で、ホテルまではタクシーで来ました。今朝もホテルから会場までタクシーで来ました。自分で入り口を探して会場に入り、コーヒーはあるかと聞くと、彼はコーヒーマシンを指したので、この発泡スチロールのカップに自分でコーヒーを注ぎました。セラミックのカップは私にではなく、私の役職に出されていたのだということ。私にはこの発泡スチロールのカップで十分です。覚えておいてください。地位や名声を手にすると、人々に手厚く扱われるでしょう。彼らはドアを開けてくれたり、頼まなくてもコーヒーを入れてくれます。敬意を込めた呼び方をし、いろんなものをくれるでしょう。それはあなたではなく、あなたの地位や名声のおかげです。あなたが手にしたもののおかげです。本来は発泡スチロールのカップで十分なのです。謙虚の姿勢と感謝の気持ちを忘れないこと。そうした特典や待遇を受けるのは違いません。構いません。ただし感謝することと、それはあなた個人に向けられたものではないこと。ニューヨークからワシントン DC まで電車で移動した時のことです。電車を降りてホームを歩いていると、アメリカ空軍参謀総長を務めていたノートン・シュワルツがいました。彼は私と同じようにスーツケースを引いてホームを歩いていました。数ヶ月前にはプライベートジェットに乗り、スーツケースを運ぶ側近もいたでしょう。しかし今は空軍のトップではないので、スーツケースも自分で運ぶ。私たちは発泡スチロールのカップで十分なのだということを思い出させてくれます。